再開できました。じゃあ2回目の乾杯で乾杯。リラックスしてしながら食べながらね、ジャズパブに行くつもりで、またお酒が飲みたくなりました。また林さんのリクエストが出ちゃうかもしれないけど、シャンパンで3回目の乾杯をします。はい、じゃあどうも今日はありがとうございました。乾杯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 。